皆さんこんにちは、時短料理研究家の糸原絵里香です。今日はえのきを使った3品作っていきたいと思います。皆さん一緒にやっていきましょう。それでは1品目、ヤンニョムえのき作っていきます。まずえのきを袋ごと石突きからバキバキ切ります。バキバキ袋ごと、うん、袋ごとで、これでもうね、いいの、火にかけます。えのきは中火でいいです。中火で火にかけます。切らない、この長さを楽しみます。で、ちょっとね、束にしてえのきを、油も敷かない、水も入れないで中火でえのきを焼きます。旨味を凝縮。はい、では続きまして、こちら調味料入れていきます。えのきがですね、少ししんなりしてきたら調味料いきます。中火のまんまでお醤油小さじ2、ケチャップ小さじ2、コチュジャンも小さじ2分の1ぐらい、ほんのちょっと入れます。辛いですからね、お気をつけください。まずはこれを混ぜます。えのきから水分がダクダク出てくるんですけれども、これですね、上手にこう混ぜ合わせて調味料とえのきをならしていきます。うわ、つまみだな、これはつまみよ。全体に調味料が行き渡ったら、最後に炒りごまをたっぷりですねオンしていただきまして、完成でございます。まあ、これ私はですね、基本ワンパンでというところを意識してるけれども、電子レンジで全部一気に具材入れてラップかけて2分でできます。それも簡単そうね。 OK、 完成です。それではヤンニョムえのきできました。はい、それではえのきの唐揚げを作っていきたいと思います。えのきの唐揚げ、まずはこのえのきハサミで切ります。パックごと、よいしょと、石突きを外してください。石突きを外したえのきは、よいしょ、袋の中に入れていきます。何でもいいです、ジップロックでもいいし、ポリ袋でも何でも OK。 袋の中にえのきを切らずにそのまま軽く裂いて入れていきます。へー、もうこれだけで、包丁まな板なし、さすが。でも包丁まな板なしってもう救われるよね。で、ここにお醤油と小麦粉入れていきます。お醤油、ちょっと袋が破れてたので袋を変えてますが、こちらえのき1株に対してお醤油が大さじ1入ってます。で、しっかり揉み込んでください。ほうほう、えのき全体にお醤油が行き渡るように揉み込んでいただいたら、片栗粉もしくは小麦粉を入れていきます。これ1つかみぐらい、あ、2分の1カップから1カップぐらいだね。これは本当にね、何とも言えん分量だ。まぶせるだけまぶします。小麦粉もしくは片栗粉全体に行き渡ったらバッチリ。これを揚げ焼きしていきます。フライパンには5ミリの深さの油、こちらで揚げ焼きをしてまいります。油をですね、カチンカチンに温めてほしい。もう強い火力でパッパッとね、さっさと揚げたいです。なので、しっかり温めて揚げ焼きしていきましょう。それでは油の温度を確認していきます。お箸を入れてブクブクっと泡が出てくるぐらいになりましたらバッチリ。5ミリほどの油でえのきを揚げ焼きしていきます。中火でいきます。怖い人は中火と弱火の間の火の強さでいいけど、なるべくカリッと揚げたいので中火でいきます。はい、たっぷり小麦粉もしくは片栗粉まぶしたえのきをボン。うわー、この間とくっつくと剥がれないので、まず乗せたらとりあえず形作ってください。で、あとは入れ切ったら触らないことです。ひっくり返すまでにカリカリにならないとひっくり返らないので、まずはもう置いとく、入れたら置いとくっていうところが大事です。それではえのきがきつね色になったら揚げていきます。しっかり油を切っていきましょう。それではえのきの唐揚げ完成です。それでは続いてえのきのネギチーズ焼き作っていきたいと思います。まずえのきをですね、カットします。この石突きごとジョキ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 とカットしてください。そしたら今度はえのきは小さくカットします。サワサワっと豪快に3から5センチ幅ぐらいで、手切らないでね、これ。もう豪快に行き過ぎて手切っちゃう人から気をつけて、手を切らないようにえのきを
3から5センチ幅でカットします。そしたらこれをアルミホイルにのっけていきます。よいしょ、わさっとね、わさっとえのきをのっけていきます。で、こんなすごい量のえのき大丈夫と思われるかもしれませんが、大丈夫、すぐシューッと小さくなっちゃうので大丈夫です。わさわさわさっとのっけていただきましたら、ここにチーズを、もうこれでもかっていうぐらいのチーズ分量でいうとまあ大体 50g から、まあ好きな人は 100g ぐらいあってもいいけどね、僕はまあお好みにお任せします。で、これをですね、ちょっとチーズが流れ落ちるといけないので、この後これはオーブントースターもしくは魚焼きグリルで焼くんですが、ちょっと角をね、チーズ流れ出さないようにせき止めといてあげると安全ですね。あともう一枚ね、アルミホイル下に敷いていただくとか、もう一枚天板を下に敷いていただくとかすると安心です。はい、ということでチーズしっかり乗りました。そしたら出来上がりにネギをかけていくので、こちらで一旦焼いていきます。結構ね、味付けなくてもね、チーズの塩味がすごいからね、これでね、美味しく食べられます。では魚焼きグリルもしくはオーブントースターで焼きましょう。はい、焼き上がりました。めちゃくちゃ美味しそう、チーズトロトロ。ここからネギをかけていきます。ネギバラー、うわー美味しそう。このままでもいいし、お好みでポン酢かケチャップをかけてお召し上がりください。それではえのきネギチーズピザできました。皆様、動画をご覧いただきありがとうございます。ここで一つお知らせがあります。なんと私、初のレシピ本を8月31日全国の書店インターネットで発売することが決定しました。ありがとうございます。今までレッスンや YouTube で大人気だったおかず50品以上を収録しておりまして、その全てにですね、動画がついております。ですのでぜひですね、皆さん本とそして動画を一緒に見ていただきながら一緒に作っていただければと思います。詳細は概要欄へぜひチェックしてみてください。